野先生の先生馬取り教室。熊取りの手術の時は痛みがありますか？はい、まず点滴から麻酔液、それからお鼻からも麻酔を使います。それから局所麻酔もしますので、痛みをですね訴えられる方は少ないですね。もし、必要があれば途中から点滴の麻酔を追加したり、局所麻酔を追加したりするので痛みは最小限です。手術中は意識はあるんでしょうか？はい、麻酔液の中にはですねうとうとするような成分も含まれているので、ずっと寝てらっしゃる方もいらっしゃいますけども、お話ししながらするような方もいらっしゃいます。はい、安心しました。ありがとうございます。はい